こうシールあるやんか、あれすっごいゴテゴテのさダイヤがついとるやつめっちゃ可愛いんやけどさつけたらさこれ2階から落としてバレた。やばちょっとあれじゃない、曇るんじゃない、じゃあねここだけポコって出とってさ置いた時もうちょっとこうちゃんとこうやってほしかったな。みんな入ってみんな入ってちょっと待ってもろってやってくれはいチーズオッケー
ね。